あのですね、今日ここで説明するのは2つ理由があります。1つ目は、まあ、このメリクリワッシュということですね、このクリスマスツリーね、まあ、映えてらっしゃるのでこちらで撮ってるというのもあるんですけど、2つ目、このお部屋ですね、かなり掃除してないです。やばいです。机やばいです。いやー、もうね、12月、うん、まあ1年が終わろうとしてる。はい、今回はですね、クリスマスです。サンタさん何頼みますか？私はもう頼んでね、クリスマス前にやってきたなんですけれども、はい、やってまいりました。見る見る、ノエノのクリスマスのあれ、まだ見せない。まあ皆さんね、クリスマス多分ね、まあ、ノエノの動画を見てる人の半分は私スクール頼みます。でもサンタさんにね、いや高いから無理だから、あんなプリプリしてどうすんの、あの高いのって言われると思うの。今日はですね、ぜひね、サンタさんと一緒に見てほしい。今回はクリスマススクイーズになります。今回ゲットしたのはスクイーズは安いバングトさんでございます。今日紹介するスクイーズは全部1000円以下。 It's wonderful。 じゃあまずは一番値段の高いものからいきましょう。こちら、リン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 、スンズンガーナル靴です。この時期に合わせたスクイーズがあるのもまたいいですよね。バンドとさ、ほんといろんなスクイーズがあるので、そのハロウィンだったらハロウィンスクイーズがあるし、まあ、クリスマスだったらクリスマススクイーズがあるっていうのがいいし、あと低反発がめっちゃ多い、超かわいい靴ね。これいつも思うんだよね、なんで靴の中にさ、プレゼントって入れるの。もしよ、もしよ、両足の靴下こう2個置いてあったら2個に入ってんのかな。どうなんだろうね、めっちゃ低反発。しかも見て、ここツリーが入ってる、ここに裏はこんな感じ入ってないんですけど、めっちゃ低反発、もっちもっち。これが一番高いお値段なんですけども、こちら754円になります。安くない？754円よ、754円。あー、びっくり、めっちゃ低反発で、このクリスマスツリー、まあ映えてらっしゃるんですけれども、まあ、ちょっとこう付け足しましょうということで、ここにちょっとね、ここの下に置いとこう。はい、続いて、まあ、これはね、クリスマスに限らず冬だね。リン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 、スズカ。はい、こちらの雪だるまちゃん463円になります。安くない？で、こう大体こういう丸いやつって買ったいんですよ。低反発低反発低反発、匂いもめっちゃいい匂いするし、めっちゃいい。そうですね、緑色の帽子かぶってますね。でマフラーしてらっしゃる。このシャベルなんでしょう、この持ってるシャベルなんでしょうね、謎。シャベルなんでしょうね、これね。シャベル、トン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 、雪だるま作ろう、トン、ドアを開けて、トン、一緒に遊ぼう、どうして出てこないの。これはまあ映えてらっしゃるから、ここら辺にこうやってなぜ会えないの。続いて、これもめっちゃ可愛い、デレッテレン、クマのやつ、クマさんが持ってきてくれて、クマって可愛いよね。私もうクマ惚れてる、本当にクマ大好き、ライブラブ。白いクマなんですけど、579円、安い。めっちゃ可愛い、この後ろ姿めっちゃ可愛い。なんかさ、なんだろう、ぬいぐるみがさ、こうやって抱きかかえてるのって可愛くない？何かを、なんだろう、この背中が超可愛い。こうさ、ポテトさんがいるんだけど、あー、これさ、持ってたらやばいやつ。なんかぬいぐるみの後ろ姿って私ほんと好き。こんな感じ、かわいいね。いいね、すごいかわいい。プレゼントまで潰せちゃうから、なんか中身何なんだろうっていうのがちょっとあるね。超いい、これかわいい、ほんとかわいい。サンタさん見てますか、今日ね。サンタさん、あ、いつもお世話になってます、サンタさん。私の言うことでなんとスイッチ頼んじゃったんですよ。ほんとごめんなさい、サンタさん。私もう慌てんぼうのサンタさんしか来なくなっちゃったんですよ。あ、もうほんとにありがとうございます、スイッチ、ほんとにありがとうございます。私もね遊びだと思う。なんか妹がね、スイッチもらうんだけど、私もやらしてって言ったら、えっ、ないのにやらせないし、えっ、私が飽きてからやってみたいに言ってるでしょ。大丈夫、Wii U もちょっと貸してって言って、やだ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 、マミコが貸してあげなよって言って、もうしょうがないなって貸して、どうせ2人遊ぶんだから。マミコ最強。はい、こちらニューって書いてある、これ可愛くない？あのね、本当にね、入れ物が可愛いの、めっちゃ可愛い。ヒトデちゃん、
こちら453円です。めっちゃいい。なんかすごい可愛い。星っていいね。お前鼻水ほんとつらいんだわ。でもね、抗生ベスト飲んでるからね、飲めないんだよ薬が。妹は風邪ひいてるしね、ビビるよね。めっちゃ触り心地いい。クッキー触ってるみたい。めっちゃいい。うわ、超触り心地いい。これあー、これトップ2に入りそうなぐらい触り心地いい。めっちゃいい。ここで人手の知恵袋。人手をロープでぐるぐる巻きにします。生きてるやつね、ぐるぐる巻きにしてもほどけないだろっていうぐらいぐるぐる巻きにします。それで目尻ポチャンってつけます。そしたらなんと、あのですね、本物の人手のスクイーズみたいにこういきなり自分でこう縮むんですよ。そしたらロープがほどけて、で解放してグワーッとなるの。超かっこいいから人手って、本当に本当かっこいいからね、分かってほしい。水族館行きてー。あとですね、嬉しいことにノエのなんとクリスマス予定が埋まりました。イエーイ。まずは歯医者ですね。まあクリスマス歯医者に行ってきます。とりあえずちょっともうお話いいから。めっちゃ低反発、めっちゃいい。これ見て、わかるかな、この良さ。わかる、わかるよね。ほら、超触り心地いい。本当にマシュマロを触ってるみたい。でもう一つありまして、もう一つはスターな感じ。こちらも同じお値段453円になります。うわ、これもやっぱりいいわ。うわ、すっごい黒いスクイーズってね、全然見ないからめっちゃレアですよこれ。普通に買えるんだけど、スクイーズでそもそも黒いのって見ないからね、いいと思う。これめっちゃいい。でね、今年クリスマス埋まったの。まず歯医者ノエも強制するんですけど、私それ発表したらみんな結構強制してる子多いのね、今の時代ね。私も強制してるよみたいな。で、強制今歯抜いたんですよ。だから上の器具をつけるんです。その後が重要だから。その後友達と遊びに行くから、もう遠出よ本当に。超楽しみ。いや、真面目にさ、友達とクリスマス過ごすのは初めて。めっちゃいい。これもう本当1週間ぐらい語れるわこれ。触ってたらクリスマスね、一人寂しいなとか思ったらぜひノエノの動画見てください。2017年振り返ってみたみたいな。振り返ってノエノ振り返ってみるんだよ。いつか見た方がいい。うん、ぜひクリスマス一人だよって人はこの動画に高評価を押してコメントをして、今日入ってください。クリボッチって、まだ予定が入ってない人はクリボッチなうって言って、それで予定本当に入らなかったらぜひノエノの動画をね、2017年見返してみてください。多分ノエノの動画ね、振り返るに振り返るに振り返るに寒い動画になってくから、本当に。え、これノエノン、え、マジかみたいな動画もある。今のノエノンと比べちゃうと本当にヤバい動画があるよ。え、これ、え、ノエノンみたいな、多分絶対あるから、振り返ったら楽しいよ。ぜひその動画ね、見ていったら高評価とかを知ってってください。ということで、クリスマスのスクイーズいっぱいですね。超かわいい、ほんとかわいい。クリスマス系のスクイーズをさ、買ってさ、ツリーに飾るとめっちゃかわいいんで、ぜひ皆さんツリー飾ってください。ということで、ノエノンのクリスマス情報とノエノンがバングトさんでゲットしたスクイーズを紹介してみたでした。私が今回この中で一番いいなと思ったのは、やっぱりクリスマスということでね、この2つもいいし、このまあこれもいいんですけれども、やっぱり靴が良かったかな。でかいし安かったね。754円だったんですけども。ということで、ぜひ皆さんも買ってみてください。下にリンク貼ってあるのでね、ぜひそこから飛んでください。ちなみにこれはボールチェーンが付けられます。それでは、良いお年を。まだだけどね。クリスマスだね。メリークリスマス。多分クリスマスの動画もあげるけどね。もうね、言い出したらキリがないね。はい。ツリー飾りました。こちらのヒトデちゃん。やっぱでかいとね、かわいいね、いい感じ。あとこちらの、これもほんとクリスマス感強い、ボールの雪だるまちゃん。あと後ろから見たのが好きって言った、あらららくまちゃんが怒っちゃったね、くまさん。そしてこちらに靴があります。いいよね。でここに星があってって感じになってます。こんな感じですね。これもバングトさんでゲットしたスクイーズなんですけど、めっちゃいいです。全部低反発めっちゃいいです。ということで、こちらのねツリーにねクリスマススクイーズをねつけたらね、クリスマスっぽくなりました。もうね、ほんとこういうちっちゃいのをねこういっぱい飾るようにね、こうでかいのを何個か入れた方がね全然ねすごい目立ってていいのよね。うん、
ということで、ぜひ皆さんもね、ツリーでスクイーズ飾りやすいんですよ。スクイーズがツリー飾りやすいの。だからこう、飾り方としては、まず低反発にして、それでグッと押し込んでファーってやるのがいいんですよ。でこれはまあ、ここが段差とかで良かったんだけど、これとかそう、ほら、上が低反発でこう押されてるの。一回潰してからグシャって入れるといいと思います。飾りやすいです。すごい安定感が抜群でございます。それでは、キャロライ。アウトオブスクイーズ。